音がしている状態です。こちら右のリアですね、真ん中の軸の部分から音がしている状態です。ちょっと回してみます。回転が大きくなるほど音が増大する状態です。正常な左側の方を回してみます。音は全くしない状態です。これが正常な状態です。